ガンやってると怖い。いいね。よいしょ、よいしょ、よいしょ。光ってないなら。はい、どうもです。どうもです。どうも、今日はね、僕が。はい。このマジシャン。マジシャン。目にいいね。目に500円ついてる。いや、これ。目に。カットレモンみたいな。蜂蜜。カットレモン。蜂蜜レモンが。絶対目痛い。目にレモンの輪切りつけてそれは痛いわ。もう風邪ひいた時よく食べてましょう。蜂蜜レモン、この目。あのさ、風邪ひいた時さ、首にネギ巻くと治るとかです。あれあれマジなの？何なんかあったかいらしいよ。やけどにアロエがガチでしょ。やけどにアロエがガチだけ ど, だけど風の時の風のネギは意味不明なの。もうアホって思ったねことすんな。え、別に食べるでしょその後。ただ巻くだけでいいさ。そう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 、そもそもそう意味不明だ。アロエの方がやべえだろ。やけどしましょ。アロエやったらそれ食わねえだろ。ほったん不審がいないの？ いねえよ。どうなってんだよ。メタ分かってんのかお前。もうやるかと思って今めっちゃ左上見たわ。いや俺も。じゃあ俺ハンター。てか暗号機やってると。え、ドキドキなっとる。ハンターや。おい。来たこっち。ちょアンスに。ちょアンスじゃねえ。俺や。ちうわあ。暗号機やってると本当イラつくんで、ちょっとやめます。こいつ。いやめ逃げろ。バカ遅いですよ。逃げる。じゃあ助けに行きますわ。どこにいます？逃げる。いや鬼のそばに鬼のそばにいたいんですよね。できるだけオフェンス、うん、俺逃げると危ねえ。暗号機触りたくないんですよね。これあれだね、心眼やってると怖い。いいね。よいしょよいしょよいよいしょ。あれですよ、前回結局アンソニーが怖い話しなかったから怖い話しましょう。俺まあ俺だ。上さんでしょ。よいしょ。これ俺の本当に俺が体験した怖い話なんだけど、うん、うちめっちゃ貧乏なのよ。だからなんか家にゲーム機とかないから全然友達とか来ないんだけど、その日たまたま友達来てて、うん、なんかあの家にさ時計がかかってんの。でそこなんか友達2人来てて、友達と3人で、はい、俺届くわ届かないわみたいなやつやってたのよ。はい、俺そう緊張のやつ。そう俺背高いから手伸ばしたら時計届くみたいなやつで、はい、友達届かねえとか言ったら、はい、急にその友達いる方じゃない側から青白い手が俺の手にバーンってかかってきたの、はい、でも、へぇってなってやばめっちゃ冷たい手がかかってきて、はい、はっってなって、はいはい、でうわーってびっくりして前見たら前に俺あのベランダ和室一歩挟んで奥にベランダなんだけど、はい、ベランダにその青白い顔した女の人がバーンって立ってきたらしい。めっちゃ怖いじゃん。めっちゃ怖い。うわーってもう叫んだの。なんか俺ソファーの上で寝てて夢ね、夢落ちね。左腕を俺なんかこうやって挟んでたから血止まってなんか冷たくなってるだけだった。夢かよ。ちなみに今の話、お前が貧乏だったくだりいるの？確かにいらんな。家で寝てただけでいいやん。友達の話も確かにいらん。なんで俺恥ずかしいこと言ったの？ただ絶対いられるだろ。お前貧乏だから友達が家に来なかったくだり、ただただ恥ずかしい話だ。マジいらねえよ。あ、鬼がいる。あ、ごめん、そっち行っちゃった。いいっすよ。ちなみに今見ててくれた人がいるかわかんないんですけど見てるでしょ、視聴者。俺相当あいつのこと気絶させてました。マジ6回ぐらいいただってましたね、これマジで。え、でタックルってこれ壁じゃなく、なかったら吹っ飛びもしないですか？いや、なんかね、ちょっとひるむぐらい。ちょっとひるむね。ちょっとやって。それ正面から行く意味ないんですよ。あ、そうなんですか。あ、だからか。今俺正面からもうずっと胸筋でずっと返されてる。胸筋、そう。その、あ、正面からだとダメなんだ。あとに解読してほしいんだけど。解読もしましたよ。解読したら終わりなんじゃないんだ。危なっ。あ、俺さっきから前からそうだけどさ、はい、あとに俺が通る前に倒すのやめろマジで。いけにえ、いけにえです。それね、捧げてるんです。ちょっと一回ここ食うよ。いいね。あ、食らっちゃった。あ、食らったの。逃げるわ。俺あの一回食らったらもう 弱気になるタイプなんですよ。あの一回食らうまでめちゃくちゃ強くなるのに、一回食らった瞬間にすげえ弱気になるタイプ。急になんかみんな一回殴られてるやん、これ。梅地、助けてくれないか。行くわ、そっち。ここでしょ。そこか。ここでしょ。てかあのオフェンスさ、暗号機マジで進み遅いんで。嘘。今1個直すのに俺リセッ。え、じゃあいかん。そっちリセッ。あ、来てる。
内定。イエーイ、気絶させた。ナイス、ナイス。初めて気絶させた。いいね。心霊の話といえば、はいはい、僕も一個あるんですけど、なんすか、別に何にも面白くないし、いいよ、マジちゃんのガチな怖い。イエーイ。何？俺バイトがピザの配達だったんですよ。うん、マジ？マジ？うわ、怖いでしょ。でまあピザの配達の話はまあいいし。はいはい。俺怖い話よりもピザの配達で面白い話を思い出してる。そっち行っていいっすか？そっち行く？そっち行く？怖い。ピザの配達するとき、後ろの箱がついてるバイクに乗るわけじゃないですか。うん、そこにピザ入れるからね。入れるじゃないですか。うん、で、こう出発したときに、うん、体を思いっきりグーンって倒して、大通りに出てたんですよ。うん、で、そのときに、こう、倒しすぎて体を、うん、自分の背中と、うん、その箱の間にガードレールが挟まって、やば、倒したちょうどそこにガードレールがあって、後ろの箱がボーンって飛んでいく。マジ？そっから俺はクラッシュだって言われる。あだ名がつきました。俺その原付きの話で言うと俺も一個あって、はい、ごめんねっていう話。目光ってる？いや光ってるかわかんないです。仮面つけてます。じゃ赤い 目が真っ赤に光ってる。いや光ってないです。光ってないなら遅っ！あんせ逃げんの遅えよお前。え、そういうこと？そういうこと？暗号ナウ。扉。ダッシュ見てくれよ。扉もう少しですが。飛ぶかなこれ。ああ、まんだ。いや、逃げる。扉開いたよ。逃げてくれ。まだでもあそこにいるのか。逃げまーす。はい、ナイス。逃げまーす。俺も逃げよう。逃げました。あ、なんか空軍が遊んでる。空軍、空軍大丈夫だよ。大丈夫、逃げていい？俺もオッケーっす。はい、ナイス。で、このサメ島って何の能力なんですか？パペットが強いっすよ。あ、そういうことか。はい、あ、パペットはだけ、ね、まあ、というわけで、はい、今回は、まあ、マジシャンで僕使わせていただきましたけど、あんまりでも俺のが結構チェイスめっちゃ、まあ、確かに見た、ボコボコに倒したけど。そう、透明になった、透明になりました、最後にそれ以外になってまあそんな感じで、はい、今日はここまでにしましょう。次回アンソニーオフェンス見せてくれるんですよね。ですね、もうそろそろ極めました。極めてくれ。うん、2回目にして極めてる。2回目にして極めた男と言われて、お前さっきまで正面からぶつかって受け止められたとか言ってなんなら今行方不明になってくる。確かにアンソニーしか死んでる。極めたってまあ次回ね、それを見せてもらいましょう。はい、というわけでご視聴ありがとうございます。また次回でお会いしましょう。またね、バイバイ。